自分の足にフィットしてる感じというか、僕自身がその、プレイしてる時の視野に入ってくる色として白がすごくやりやすいので、そういった色とかのも含めてあまり変わらないのは魅力かなと思います。他のスパイクもあんまり履いてないですけど、 そこに興味が湧かないぐらい自分にフィットしてるなと感じます。一番かっこいいなとも思ってます。最初が中学生ぐらいだったと思うので、合わないスパイクもいろいろあった中で、プレーした時の靴ずれがしないとか、そういう履き心地の良さと、あとは手入れするとすごくこう革が柔らかくなるとか、より愛着が湧くスパイクだなと感じた印象があります。外側とかの、当たらなさというか、そのフィット感は感じます。外くるぶしとかが痛かったりする時っていうのはありますけど、それがなかった印象はあります。カップの何ですか、フィット感とそのズレなさというか、固定されいい具合な固定感はあります。そのソールの安定さとかグリップ力っていうのは、履いて走ってる時もそうですけど、先ほども言いましたけど、変わらない部分があるからこその良さだと思いますし、ボールタッチに関しては、他の人が感じてるかわからないですけど、マークの部分、ここに当たれば止まるっていう感じがあるので、自分の足っていうよりスパイクのここに当たれば止まるっていう感覚がすごくあるので、そこは自分にとってのポイントの一つでもあります。履けばわかると思いますけど、はい、なんかやっぱフィット感が一番かなと思います。ないですかねそれぐらい満足してます。サッカーをする上で自分にはなくてならない相棒だとは思いますし、中学の時に出会ってよかったなと思います。僕自身は履いてだいたい10年ぐらいで、まだあれですけど、今後の自分のサッカー人生を、一緒に、戦っていってほしいなと思うので、よろしくお願いします。